安全総点検は北陸信越運輸局管内の交通機関を対象に緊急時の通報・連絡体制や乗務員の健康管理、感染症対策などを重点的に確認します。新潟駅では佐橋正人局長が改札周辺の人の流れや新幹線ホームの安全対策などについて駅長から説明を受けました。しっかり取り組んでおられるというように感じました。引き続きですね、緊張感を持って取り組んでいただき、安全輸送に心がけていただきたいと思います。今日はバスやタクシー、船舶の点検も実施しています。